少ないと思いますけどね、はい、家のローン返して冬のタイヤ買ってぐらいですかね。じゃあそれ以外は貯蓄に回すような。ああそうですね、自分の自由になれへん一人でちょっと高い肉食いたいなぐらいのもんちゃうかな子供の金ちゃう、進学とか。どうやら財布の紐は固いようです。2級ファイナンシャルプランニング技能士などの資格を持つ大下則明さんは、消費が低迷していると言います。購入数量を減らして買い控えをしていると、まあ、不要不急の消費をしなくなっているのかなというふうに思っています。最近の傾向からボーナスの使い道も貯蓄に充てる割合が大きくなると見ています。大下さんによると、日本の物価は前の年に比べて10月時点で 4% 上がっていますが、賃金は 2% ほどしか上昇しておらず、追いついていない状況にあります。企業の中には賃上げを考えるところはありますが、その多くが経営の圧迫を恐れて踏み切れないということです。やっぱり賃金が上がらないと消費も活性化しない、何よりも先行きの見通しに明るいこう展望を持てないと、まあ人間ってお金を使ったりねしないと思うんで、明るい展望を持ちたいですよね。先行きの不安から不要不急の消費を避ける傾向はしばらく続くと見ています。この傾向は大下さんが関わる北欧家具店でも感じています。小売店に卸す数が減っているからです。一方で需要が増えたものもあります。8月からスタートした出張のリペアのサービス、これは強い需要を感じます。まあ、先行きの見通しが不透明なので、今なんか新しいものを買い替えるんじゃなくて、まだ使えるんだったらね、修理しながらもうちょっと長く使おうっていう傾向の表れなんじゃないかなと思っています。リペアを手掛けるのは妻の夏美さんです。リペアの人気は続くとみられ、大下さんは買い替えるのではなく長く使うという価値観の変化も感じています。ボーナスをきっかけに店側はさまざまな手で客を呼び込もうとしています。ボーナス時期なのかなということで、まあ、昨年もあの12月の第2週あたりがですね、入店客数それから売り上げも非常に大きくはなってました。山口井筒屋では普段は1日あたり4000人前後の客ですが、この時期はイベントがなくても1万人を超える一番の稼ぎ時です。今年は物価の高騰に対応して、会員向けのポイントを多めに付与して割安感を出しています。山口井筒屋ではボーナスに合わせて、あさってからフェアを行う予定で、生活に密着した品、肌着やパジャマ、タオルなどを安く販売する予定です。物価高騰の中で支給される今年のボーナス、消費者の堅実な使い方に合わせて店側の準備も進んでいます。